はようございます。今日は2025年2月4日火曜日午前9時11分を回ったぐらいでしょうか。ちょっと風が強いですね。風が強いです。はい、今日はね、これからは風が強い。いやー、風向き変えてからお話ししようか。風が強いわ。よいしょ。風が強い。よいしょ。今日は風が強いだからな。天気なんだ。風が強いわ。うわ風がはい、こんにちは。今日は2020年2月火曜日。俺にはなんか気持ちいいから。風が強いし、
雲が流れていって、空はもう雲がないですね。時折、いいですけど、すごいすごい。でも、ということが、それだったんです。そういったね、何度か言ってたら、自分の生活を見つかるんですよ。だけど、すごい。そういう人です。問題なければね、そこでそのアクションがもう、ちょっと制限機能のスイッチオンにしてますけどね。消えてるのがありませんけど。少しかけがあったか最近、皆さんくれぐれも気をつけてください。スポーツカップ走ってるんですけど、すみませんけど、そんなで、手が思って、一緒にくださいませ。もう落ち着いた。宮崎はね、映画のまま、僕は、僕が選手、16分、この近く、さあ、そういうものが、すみません。新幹線実験ですね。しないでね、しないでね。それは、もちろん仕事が風が強いから電車のスピードがね落ちるんでもう少し時間がかかると思います。正面に見える橋の気持ちいいわ。そうです。
インドの紅茶も入れてきました。インド紅茶がね、まだいっぱいあるんで、今シーズン、もうシーズンまたこれてますね。もうインド紅茶。あとは雨が降ってきて、コーヒーも飲んでみたいと思います。なんだかんだ言いながら、もう箸が、まで中に、そうしまい。少し、この西側に向かって走るんで、風が強くなってしまう。よし、平和大道橋です。いやー、すごい。
いやー、すごいわ。もう風が強い。もうこれには一応投稿しておきます。風が強い中走りましたという記録映像でね。まあ、風の音が結構入ってると思うけれど、一応記録で残しておきます。ほんといい天気だな。進まない。
あと少しです。
あと少しです。いやー、なんとか風が収まってきました。いやー、疲れましたね。もうすぐ着きます。中連道に向かいます。大変だ。でもね、結構ね、汗はかいてきましたね。もう汗でびしびしょ。中の方は。どっかで体拭きましょう。はい、着きました。やっと駐輪場。風が吹いてるんで、自転車倒れてますね。風の影響が少ないところは、どこだろう。よいしょ。はい、この付近に止めようか。よっしゃ。ちょっと待ってね。手袋と
ヘルメットはいいか。よっしょ。はーい、ということで、こっち向き、なんとか、着きました。生き物森運動公園でございます。こっち駐輪場です。これからね、1時間ぐらい、ホークスのキャンプ地をね、巡ってみたいと思います。動画はね、YouTube チャンネル CMM2 の方で、公開しますんで、そちらもどうぞご覧くださいませ。はい、ということで、今回この辺で失礼します。ほんでまた。はい、よいしょ。こんな感じです。風が強いからね。でもいい天気でございます。